第52回伊沢線花火大会をご来場いただきまして誠にありがとうございます。雨の中ご来場いただきましてありがとうございます。本日開始予定時間8時30分となっておりますが、雨の状況によっては開催時間早める可能性もあります。ご了承ください。雨の状況によって打ち上げ時間早めることも予定されております。花火の打ち上げまでもう少々お待ちください。あれ今日持ってない。てかやばいよ。てかお風呂。やばい。